固定棚、天板、裏板の取り付けについてご紹介します。タボ穴に付属の錯尾系接着剤を塗布し、固定棚と天板をタボ穴に差し込みます。固定棚の取り付け位置は2箇所あります。必ずプランズを確認して取り付けてください。天板、側板、後ろ山、裏板用ジョイナーの溝に付属の接着剤を塗布し、裏板を固定部品の溝に差し込みます。